こんにちは。こんにちは。元力士がいろいろな裏話を言いながら大相撲の世界を制すまっチャンネルです。私が元幕下力士松武蔵です。アシスタントの陽武蔵です。このチャンネルでは皆さんからいただいた大相撲に関する質問にズバリお答えしています。本日の新十両、はい、最十両の発表がありました、ね、はい。新十両に嘉陽と名場為、はい、最十両が富士星雲の ね、 ね、3人でしたね。そうですね。嘉陽名場為は本名ですので、うん、改名もあるんじゃないかっていうのも、ね、うちのコメントでも改名の話題がいろんなとこからね、まあ、とりあえずはね、嘉陽も名場為も本名で行くみたいですけども、うん、はい。あと富士星雲が久しぶりに関取に帰ってきました。そうですね、うん、怪我もだいぶ治ったみたいで、うんね、最後付け出しの草野とそれもね、もういい相撲でしたよ。そうです、ね、うん、互いにね、はい、はい。一方でね、引退力士の発表もありました、はい、場所中にね、うん、旧宮城野部屋の力士が10人も休場してるから、そう、ね、まあ、辞めた力士も多いのかななんて言ってたんですけども、うん、10人のうちね、2人川添と竹馬は7番相撲に出てきましたね、その残りの8人のうち、うん、4人の引退が発表されましたね。顔ぶれとしましては放火砲、うん、あとあの大谷千鳳竹丸の4人があの旧宮城野部屋の引退となりましたね。そうですね、はい、あの放火砲につきましてはね、うん、春場所休場してたのに最後に出てきたので、はい、辞めるからあの出てきたのかなと思ったんですが、うん、その直後には引退発表されませんでした。そうね、けどやはりねここでの引退、うん、ということになりますね。その後のコメントで宮城野部屋力士で最後取りたかったから出たと言ってたね、うん、大谷は日本大学から来まして、はい、まあ、序の口でもう最初優勝して関取まで駆け上がるかという期待もあったんですが、そうね、まだ24歳ですし意外でしたね。うん、ポンとあそこまで来てるから、うん、上目指せる力士だったんだけどね。ヤクミツさんの漫画で大谷のしこ名、はい、ちょっと紹介しますと、うん、あの野球の大谷選手も有名なんで、うん、野球じゃない方の大谷っていうことでじゃない方という、ね、それすごいなんかこう、うん、ね、トンチが効いた名前だよね。そうですね、漢字もね、邪念がない方っていう漢字を使って、うん、ね、我が家では結構大谷のことじゃない方なんて呼んでたんですけどもね、まあちょっと残念でしたけども、うん、まあ、西方というのもまだね、まあ、若い力士なので、ね、あの、うん、結構早かったんですけど残念ですね、うんうん、あと4人の力士はね先場所休場してましたけど炎鵬をはじめとしましてね、うん、はいはい、続けるみたいなんでまた名古屋場所から見守りたいなと思います、ね、そうですね、はい。それで他にはですね、はい、あの双子山部屋のマイケル、あ、はい、あの引退しました。藤島部屋からの移籍組だよ ね、 ね、だから一番兄弟子ですよね。うん、幕下3段目ぐらいでずっといて元気がいい相撲取る力士だったんやけど見切りつけたんだよね。そうですね、うん、あとですね松田という柴田山、はい、長野県の実家が食堂ということでね、うん、長野県の新聞には、うん、こう食堂を継ぐことになったっていう、あ、もう場所前ぐらいから、もう場所今場所限りで、ということでね、結構今場所応援多かったんだ。そうなんですよね、私たちもそれを記事知る前に、うん、松田の応援団がすごいねって言ってたんですよね。そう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 、うん、そしたらやはりもう最後見届けるっていう形で地元の方とかもたくさん来てたんでしょうね、うんうん、でも食堂やってるんなら一回行ってみたいですね。そうだね、地元に帰るんだ ね、 みたいですね。まあそれはそれでこう、うん、いいことだと思うね。そうですね、あとね敷入部屋の最上桜バラキね、そうですね、引退ですね。あの最上桜というのは、うん、山形県の最上川じゃなくて最上という本名なんですけどもね。最上さんね、うん、まだ若いんですけどね、うん、もうなんか中学校ぐらいからもう敷入部屋に稽古とかしてたんかな。バラキはね結構有名な力士ですね。名前も特徴があるからね、うん、本名なんですよね伊藤バラキね、うん、ちっちゃくてね入門の時でも苦労して今はねもう身長は問わなくなりましたけども、うん、当時はまだねもう胸をこう反らしてるような写真が人気があってね、最後の相撲もファンの方がわーって手叩いて花束渡してましたね。そうですね、うん、あの兄さんが立浪部屋のラオだったんですけどもね、もう去年の暮れぐらいかな頑張ってたんですけど兄弟とも辞めたってことね。ああそうですね、まあ、バラキはね三段目優勝の経験もありますんでね。ああそれで一気に幕下に上がったもんね、うん、ちっちゃい体で頑張ったね。そうですね、はい、
あとはですね、大竹部屋の望月、はい、まあ、小さな体で頑張ってましたけどもね、うんうん、大竹部屋もね、須崎、あのちっちゃくて、はい、すごいあれ強いよね、はい、とかあの今場所幕下に上がった小鉄とかね、王鵬の兄弟もだいぶこう上に上がりだしてる、さっきのある部屋ですよね、うん、そんな中で頑張ってきましたね、はい、あとね、八角部屋の北東里という力士、はい、本名がね、うん、沖野龍っていうんですね、あなんか言ってた、沖出身なんですか、じゃないんですよ、ね、じゃないのね、じゃなかったらなかなかつけづらいけどね、沖の海とかがいた時代なんでね、沖の龍っていう名前にしたらいいのになったんて思ってたけども、うん、最初のうちはもう全然かなたくって、長いこと頑張りましたね、相撲部屋にいて、うん、そんだけ頑張ったっていう経験も後に生きてくるんで、そうですよね、まあ、あとね、小桂馬、木瀬部屋の力士なんですけど、はい、この力士はあの怪我なんかしてね、あの何回か前相撲まで落ちたんかな、復活もしてたんだけど、うん、まあ、今場所限りになったんですね、そうですね、はい、あとね、うん、あ、伊勢ヶ濱部屋ではもう一人ね、誠富士という力士も、うん、伊勢ヶ濱部屋入門した力士だね、うん、まあ、こちらもね怪我で番付が今自体あの苦労してたんですけども、うんうんうん、まあ、ただね弟が入ったんですよ、弟が天の富士って言うんですけど、ね、あ、はい、うん、だからもうあとは弟に嫁を出すっていうところなのか分かりませんね、うん、まあ、今回はね以上の引退ですが、あと忘れちゃならないのが、うん、琴恵光が引退しました、うん、場所中に引退の会見もしてましたね、前大車親方が再雇用から退職して琴恵光に譲るという、まあ、これは私たちも予測してた通りなんですけども、ね、そうですね、はい、まあ、琴恵光が晴れて大車親方になりましたけども、うん、琴恵光もねすごく長く頑張ってたんだけども、うん、ちょっと番付運が悪いところもある、そうね、上がる時には、うん、ちょっとしか上がらなくて、勝ち越しても1枚しか上がらないとかいうのが多かったんですよね、ついこの前結婚式挙げたばっかりなんで ね、まあ、それで幕下落ちてっていうのは気の毒だなと思ってたし、私ね大阪でね佐渡ヶ嶽部屋の稽古を見に行かせてもらったんだけども、はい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 、もう保身を極めてましたけども、まあ、実際の稽古じゃなくてね黙々と足腰を鍛えるトレーニングをしてたのが印象的だったんですけどもね、でも、まあ、またこう今度親方としてね、そうね、うん、まあ、佐渡ヶ嶽部屋って言ったら、うん、常にこう大所帯の部屋なんでね、うん、目配りしながら育てていってくれるんではないでしょうかね、そうですね、うん、皆さんお疲れ様でしたと、そうですね、はい、それぞれこれからがまた勝負ですので、うん、頑張ってほしいなと思いますね、そうですね、はい、はい、いかがでしたでしょうか、まあ、チャンネルでは皆さんからの質問をお待ちしております、本日もありがとうございました、またコメントお願いします